で、 できればね、あなたのような本当に国を守ってくれる人に大臣になってほしい。近いうちに大臣になって、私の死ぬ前にね、早めに大臣になってください。お願いします。ありがとうございます。エールをいただきました。私の死ぬ前にって言ってましたけど、そんな簡単に三途の川は渡らせませんよ。もうその渡る寸前まで一緒にこの国を変えるということをぜひご一緒させてください。ぜひご一緒してください。よろしくお願いします。ありがとうございます。